Ciao a tutti ragazzi e ben ritornati qui sul mio canale con questo mio nuovo episodio su Dragon Ball Z Kakarot. Allora, nello scorso episodio abbiamo affrontato e sconfitto Freezer, quindi la saga di Freezer è conclusa. Adesso ci avviciniamo a quella che sarà la saga degli androidi e di Cell, ovviamente. Quindi vediamo di cominciare subito, però prima vi invito a lasciare un bel like all'episodio ed inoltre, se non siete ancora iscritti al canale, vi invito ad iscrivervi e ad attivare la campanella delle notifiche per non perdere nessuno dei prossimi episodi. E via! Gohan-chan, benkyou wa susunderu da ka? Dou kana?ナメック星に行ってる間、結局あんまり勉強さできなかったみてえだし、遅れた分を取り戻さねえと。でも、ちょっと詰め込みすぎちゃって、頭がパンクしちゃいそうだよ。しょうがねえな。まあ気分転換も必要かもしんねえし、ちょっとくらいなら息抜きに出かけてもいいべ。それじゃ、ちょっと出かけてくるね。あまり遅くなるでねえぞ、ごはんちゃん。やはい。あ、あ、え。それじゃやってみよっと。Allora, parla con chi quando sei pronto. Allora, andiamo avanti. Vediamo cosa da dirci il nonno. Ok. じゃあしっかり勉強して悟空さが帰ってきた時驚かせてやんねえとな。うん、早く帰ってこないかなお父さん。フリーザとの戦いからおよそ1年半余りの時が過ぎた。孫悟空はいまだ地球には戻ってきていなかったが、地球には平穏な時間が流れていた。しかしその平穏も今破られようとしていた。地球に近づく邪悪な気配によって。Ok, siamo entrati nella nuova saga. Yappari minna azzumatte ta. Krillin-san, kizuite masu ka? Freezer to mo hitotsu no Freezer ni yoku nita ookina kini. Ah, sore wa na. Kizukanai wake nai daro. Konna ni dekai hade na kini.大変なことになったな。フリーザなのか。ああ、そうらしい。貴様ら、喋ってる前にさっさと戦闘力を消せ、間抜け目。
奴らはスカウターを持っているんだ。あのナメック星人はとっくにそうしている。さすがだ。ピッコロ、来たぞ。地に降りた。間違いない。フリーザだ。生きていた。やっぱりフリーザの他にもう一人いやがる。いいか貴様ら、飛ぶんじゃないぞ。スカウターで探られんように歩いて近づくんだ。お前たち、あんな強い気を持つ奴と戦っていたのか。冗談じゃないぜ。近づいていってどうしようってんだ。だったらどうする。ここで腐ってるか。好きにしろ。どうしようもないのはみんな知ってるんだ。はっきり言ってやろうか。これで地球は終わりだ。どうしてこんなことに。Allora, al momento non puoi volare o lanciare colpi dell'aura. Parla a tutti dell'invasore. Kakarotto no yaru, naze todome o sasenakatta. Mata yatsu to tatakau koto ni naru to na. Tonikaku chikazuku zo.歩いてな。近づけば近づくほど空気が重くなってきやがる。そろそろ奴らの宇宙船だ。準備はいいな。はい。悪くない星だ。その孫悟空とかいうスーパーサイヤ人がここに戻るまで計算ではあと3時間待つのか、フリーザ。もちろんだよ、パパ。だけどあいつが来た時悔しがらせてやりたいから地球人を皆殺しにしてやるんだ。地球人などはどうでもいいが、スーパーサイヤ人だけは必ず息の根を止めねばならん。どんな手段を使ってもだ。何か用でもあるのか、地球人。お前たちを殺しに来た。フリーザ一刀両断。未来から来た謎の少年。殺しに来たって僕たちを。片付けろ。はっ。ほうほう、なかなかやるじゃないか。初めから全力でかかってくるんだな。僕は孫悟空さんのように甘くはない。孫悟空、なるほど。貴様もあいつの仲間か。会ったことはない。知っているだけだ。やれやれ、貴様が部下を殺してしまったおかげでこのフリーザ自らが働かなきゃならないよ。誤算だったな。なーに、貴様や地球のゴミどもを大掃除するくらい僕ならあっという間にやってみせるさ。そうじゃない。僕が言ったお前の誤算とは、スーパーサイヤ人は孫悟空さん一人じゃない、ここにもいたということだ。はあ。E si comincia!
Allora, spada splendente. Ok, poi abbiamo il calcio a falce in caduta. E va bene. E poi abbiamo... un attimo. L'attacco bruciante. Aia. Oh oh. Oh oh. Hai finito? Ok. Vorresti, eh?抜くなよ。何やってくるかわからないからな。これから孫悟空さんを出迎えに行きます。一緒に行きませんか？なんでお父さんのこと。このすぐ近くですから、僕についてきてください。どうする。やるか。奴の正体を暴いてやる。実は僕も話で聞いたことがあるだけで、会ったことはないんです。え、そうなんですか。ねえ、なんで孫君が戻ってくる時間が分かってるわけ？それはすみません、言えないんです。フリーザを倒した時、あなたはスーパーサイヤ人でしたよね。すみません、なぜなれるのかは言えません。名前は？それもちょっと。それも言えないの？
それじゃあ年は？年は17です。年齢は言えるんだ。すみません、年齢以外はちょっと言えない。ふーん、まあいいわ。地球を救ってくれたことには変わりないんだし。孫悟空さんが到着するまであと3時間近くあります。もう少し待っててください。そろそろ到着するはずです。ことが分かったんだ。この子がここに帰ってくるって教えてくれたの。どれだ？この子知らないって。全然？おう、全然知らねえ。それにしてもフレーザーたち倒したのは誰だ？すんげえ気だったな。フリーザーたちもそいつがやったんだ。スーパーサイヤ人になってあっという間にな。スーパーサイヤ人に？孫さん、実はお話があります。オラと？そりゃいいけど。なんだよ、俺たちには内緒ってわけか。悪いな、みんなちょっと待っててくれ。とにかくあいつんとこ行かねえとな。話聞かせてもらおうかな。孫さんは自分の意思でスーパーサイヤ人になることができますか？おう、最初はダメだったが今コントロールできるようになった。今ここでなっていただけませんか？お願い。分かった。これでいいのか？で、どうするんだ？じゃあ僕もスーパーサイヤ人に。僕と戦ってください。本気でいきます。分かった。ok, ho sbagliato tecnica, ma va bene. Aia! Ok. Che fai? Aia. E dammi un attimo. Dai. Colpito finalmente. Oh, questa l'ho sentita, lo giuro.
ていれば。ですが、無理だったようですね。そうでもねえさ。瞬間移動ってやつを教えてみて。瞬間移動。無意味に歴史を変えてしまったかもしれない。さすがです。噂は本当でした。Mi piace perché Trunks è massacrato, Goku invece no. Qualche ammaccatura, ma niente di che. Anatanima, Korekara Ohanashitsukotoa, Svete Anatano, Kokorono Nakani Shimate Oite Kutasai. Wakata, Anshishite Shabete Kure. Ora, Kuchi no Kateho da. Kono Jidai no Anatatachi ni wa Shinjirare nai kamoshiremasen ga. Boku wa, Yaku 20 nen go no mirai kara, Time Machine ni notte yatte kitan desu.未来から20年後の名前はトランクス。あそこにいるベジータさんの息子です。ベジータも似てる。そういや似てるな。今から2年半後に僕は生まれるんです。でもそんな話をしに来たわけじゃありません。ぜひ。ああ今のこの時代から3年後5月12日午前10時頃南の都の南西9キロ地点にある島に凄まじいパワーを持った恐ろしい2人組が現れます。何者だ。宇宙人なんか。いえ、この地球で生み出された人造人間というやつです。作り上げたのは元レッドリボン軍のマッドサイエンティスト、ドクター・ゲロ。レッドリボン軍。そうです。軍そのものはあなたがその昔叩き潰したらしいですが。ああ、オラがガキの頃にな。あん時一番悪いやつも倒したから、てっきり全部なくなったもんだと思ってた。それが残念なことにドクター・ゲロは生き残り研究を続けていたんです。何のためだ。例によって世界征服が目的か。よくは分かりませんが、少なくともドクター・ゲロの狙いはそうだったと思います。しかし究極の殺人マシンとして作られた2人の人造人間は、つまりただ殺戮と破壊だけを楽しみとする人造人間だけが残ってしまったんです。相手は2人。1対1でも僕は逃げるのがやっとでした。待てよ、おめの味方いません。20年後に戦士は僕1人しか残っていないんです。3年後の戦いであそこにいる父もクリリンさんもピッコロさんも他の皆さんも殺されてしまったんです。かろうじて逃げ延びたゴハンさんも僕に戦いを教えてくれた後、4年前に。あなたも知っておられるようにピッコロさんが死んでドラゴンボールもなくなってしまい、誰も生き返ることができなくなってしまったんです。年月をかけ楽しみながら命を奪っていく人造人間のせいで未来に強すぎる。強すぎるんですよ奴らは。ま、待てよ、オラもやられちまったんか。あなたは戦ってない。今から間もなくウイルス性の心臓病に侵されて死んでしまうんです。え、めったな。先祖も病気には効かねんか。くそー、死んじまうか。悔しいな。戦えてよそいつらと。戦えないのが残念なんですか。恐怖はないのですか。そりゃ怖えけんだよ。
すげえ強いやつらなんだろ。やってみてよな。なるほど、あなたはやはり本物のサイヤ人の戦士だ。症状が現れたらこれを飲んでください。約20年後には特効薬があるんです。この薬であなたは死なずに済みます。本当か？やった！サンキュー。本当はこういうことはまずいんです。歴史を変えてしまうことになって。ですが母さんもあなたなら必ず何とかしてくださると信じて、やっとタイムマシンを完成させてくれたんです。おめえの母ちゃん、オラのこと知ってんか？はい、よく。そういや、さっきタイムマシン作ったって言って、オラの知ってるやつでそんなことできんのは、まさかその母ちゃんって。はい、あそこにいる。どしゃー！ブルマが、今のが一番驚いた。あいつ絶対ヤムチャとくっつくと思ってたに、よりによってあのベジータと。わかんねえな。あのこのことは特に絶対に内緒にしておいてくださいね。下手をすると僕は存在そのものがなくなってしまって。ああわかった。では僕はそろそろ元の時代に帰ります。早く母さんを安心させてあげたいし。また会えか。タイムマシンの往復分のエネルギーを得るにはかなりの時間が必要なんですが、もし生きていられたら必ず応援に来ます。さあ生きろよ。いい目標ができた。こっちもそのつもりで3年間たっぷりと修行するさ。だけどどこに行っちまったんだ？自分の家に帰ったか。自分の家？あいつ結局何者だったんだ？おい、今はそれよりも話すべき重大なことがあるんじゃないか。え？貴様が話しにくいのなら俺から。俺の聴覚は貴様らと出来が違うんだ。心配するな。奴の存在を消すような余計なことだけは言わん。ろくな修行もせずに殺されたんじゃたまらんからな。俺たちも殺される？どういうことだ？告げられた衝撃の未来、人造人間を迎え撃て。ピッコロはトランクスのことだけはうまく謎のままにし、全てを皆に話した。さすがに誰もがショックの色を隠せなかったようだが、3年後に現れるという恐ろしい2体の人造人間、歴史に逆らい、その殺人マシンとの戦いに生き残るべく、それぞれが厳しい修行をする決意でいた。人造人間か。まさかレッドリボン軍の名前を今になって聞くなんてな。しかし、奴が未来から来ていたとは。オラも驚いたけど、でもあいつは信じていいと思う。カカロット。
教えろ。貴様ナメック星でどうやって生き残った？そうだ俺たちずっと心配してたんだぞ。ほらもうあん時ダメかと思ったんだけど、最後の最後で運よく玉っころみてえな宇宙船見つけてよ。そうかギニュー特戦隊、やつらの乗ってきた船だ。そいつ乗って脱出したら勝手にヤードラットっちゅう星に着いちまった。ギニューたちはヤードラットを攻めていた。そこに着くようインプットされていたんだ。なるほど、その妙な服はヤードラット人のものか。仲良くなってさ、もらったんだ。オラのはボロボロだったし。貴様のことだ。ヤードラットに行ってただ帰っては来るまい。奴らは力はないが不思議な術を使う。そいつを習っていやがったな。へへ、あったり。時間はなくて教えてもらった技は一つだけだけど、瞬間移動っちゅうやつができるようになったぞ。瞬間移動？つっても移動するには場所じゃなくて人の気を感じ取る必要があるんだ。つまり知ったやつのいねえ場所とか行けねえ。そこがちょっと欠点かな。いや十分だろう。あんた今やもう何でもありね。よし、ではみんな3年後に現地で集合しよう。3年後のいつどこへ行けばいいんだ？3年後の5月12日午前10時頃、南の都の南西9キロ地点にある島だ。1時間前午前9時にでもその島に着けばよかろう。言っておくが、自信のない奴は来るな。足手まといになるようなものにいられちゃかなわんからな。カカロット、スーパーサイヤ人になったからっていい気になるな。この俺はそのうち必ず貴様を叩きのめしてみせる。サイヤ人ナンバーワンは俺だってことを忘れるな。あ、じゃあ3年後のその場所で。本当に自信のあるもんだけで構わねえかな。よし、俺たちも行くとすっか。そうだピッコロ、オラとご飯と一緒に修行しねえか。組手とかやりてえし。いいだろう、望むところだ。やった、ピッコロさんと一緒に修行できるんですね。そんじゃみんな3年後にまた会おうな。おう、ねえお父さん、一度うちに帰るでしょ。お母さんが待ってるよ。そうだな、父に顔見しとかなきゃいけねえだろうな。ピッコロ、まずオランチ寄っていいか。構わんが、あまり時間をかけるなよ。Ok amici miei, direi che posso concludere qui questo episodio. Spero che il video vi sia piaciuto. Vi invito a lasciare un bel like all'episodio ed inoltre, se non siete ancora iscritti al canale, vi invito ad iscrivervi e ad attivare la campanella delle notifiche per non perdere nessuno dei prossimi episodi. Grazie ancora amici miei, noi ci vediamo al mio prossimo video. Ciao ciao e grazie!